暑い夏の午後に散歩をしているあなた。草が青々と茂り、太陽は輝いています。ですが突然足が沈んでいくのを感じます。パニックになりますが、すぐに立ち直ります。そして足場をチェックしようと少しジャンプすると、草がトランポリンのように跳ね返ってきます。この現象は土壌の液状化と呼ばれるもので、激しい雨や洪水により水分量が増え、土が水浸しになってしまうのです。それで地面が一時的に巨大なウォーターベッドのようになるというわけ。弾力性のある草の上を走ったり飛び跳ねたりしたくなるかもしれませんが、気をつけて歩いた方がいいですよ。草地が割れて、もし落ちてしまったら地上に上がるのがかなり難しくなってしまいますからね。火山が噴火すると真っ黒な煙が立ち上がり、溶けた熱い溶岩が流れてきて、とても恐ろしい光景になりますよね。さらに恐ろしいのは火山が雷を発生させること。火山内は研究が難しく、原因が何であるのか未だ分かっていません。一般的な理論では、噴火時に火山灰が大量の摩擦を受け静電気が発生し、それが原因で火山雷が起こるというもの。火の渦巻き、つまり火災旋風は、その名の通りの現象です。地上の風が炎を取り込み、残り火を渦巻く力に増大させます。この回転する火の柱は最大で優に305メートルにもなりますが、幸い数分しか続きません。火災旋風は珍しい現象ですが、とても危険なのです。1923年、東京で都市全体に広がる大火事が起こり、巨大な火災旋風が発生。旋風は15分続き、壊滅的な被害をもたらし、3万8000人が負傷したのです。寒くて雲のない冬の夜、青やオレンジのカラフルな光線が空に伸びているのが見えることがあります。これは太陽柱といって、光が空気中に浮いている小さな氷の結晶に反射して起こります。太陽柱はカナダやロシアなど寒い北方の国々でよく見られるんですよ。太陽が作り出すカラフルな虹のアーチは誰もが見たことがあるのではないでしょうか。月による虹が夜空に出るのはごく稀です。それは月光と呼ばれ、虹のように明るくカラフルで、月の光が空の水滴に反射して起こります。月光はとても珍しく、特定の条件下でしか発生しません。月の位置がかなり低く、空が暗く、雨が月のちょうど正反対に降っていないと月光を見ることはできないのです。月光に照らされる浜辺を散歩していると、バイオイルミネセンスという生物発光の不思議な現象に遭遇するかもしれませんね。プランクトンという水中の微生物が波の動きに動揺し、明るい青色を出すため、この現象が起こります。こういった微生物は暖かい海に住んでいることが多く、このような生物発光はモルジブやプエルトリコ、フロリダで見ることができます。南極では血の滝という有名な現象が起こります。テイラー氷河の地下にある湖から血のように赤い水が流れ出ているのです。科学者たちは当初、この印象的な色は生物発光のプランクトンに似た微生物によるものだと考えていました。しかし、さらなる研究の結果、この水には鉄分が異常に多く含まれており、それが新鮮な空気に触れた瞬間に酸化してサビになることが判明したのです。寒い気候のため、一年中湖が凍っている地方で、凍った水の下を注意深く観察すると、凍った泡があるのに気づくはず。これはメタンガスの小さな気泡なのです。水中のバクテリアが他の微生物をたくさん食べ、消化するとメタンが作られます。このメタンが凍った水に浮かぶ泡となり、氷の層の下に閉じ込められるんです。アスペラトゥス波状雲は自然界で起こる最も珍しい現象の一つで、とても暗く嵐のような波状に形成された雲のこと。不吉な外見で激しい嵐を起こしそうにも見えますが、通常は天気に影響を与えることなく消えていきます。この雲はアメリカのグレートプレーンズでよく見られますが、2009年からは観測されていません。砂漠の気候は厳しいことで知られますが、美しいものを生み出すこともあります。例えばデザートローズ、これはバラのような複雑な形状の結晶の塊のこと。極端な乾燥と湿潤の交代により結晶が形成されて、そこに砂粒が閉じ込められ、このような特徴的な色になるのです。
遠くから見ると水上に起こる竜巻が移動しているように見えるこの現象ですが、実際水上の竜巻は上後型の雲なんです。雲を含む風が回転する柱のようになって、多くの場合暗い色をしています。竜巻よりもずっと弱く小さく、何かを巻き込むほどの力はありません。この現象は通常熱帯気候の場所で起こり、陸に届く前に収まります。レンズ雲は互いに重なった平らな雲で、空に浮かぶ重なったパンケーキみたいに見えます。通常山地や高層ビルが空気の流れを妨げる高度の高いところで形成されます。このユニークな形のせいで、 UFO の目撃談は実はレンズ雲の場合があるのではないかと考えられています。気候変動のせいで新しい現象が起こり始めています。その一つに永久凍土層の爆発というものがあります。北極帯の気温上昇により永久凍土層が溶けていくのです。凍った湖のように永久凍土層にもメタンガスの泡が閉じ込められています。そして凍土層が溶けるに従ってガスが放出されます。そして土の中で大きな爆発が起き、巨大な穴が開くのです。この現象が最初に報告されたのは2013年で、その後も数件報告されています。氷山というと真っ白で巨大な氷の塊を想像しますよね。ですが南極では緑や青、黄色、その他の色の縞模様の入った氷山があるのです。いろんな色になるのは氷山が特殊な条件下で形成されるためです。物多い水が凍ると緑色になります。できたばかりの氷は青い縞になることが多く、その他の色は多くの場合水が凍る際に岩石の沈殿物を取り込んだことによりつきます。真珠穂雲は地球で最も珍しい雲の一種。通常高度の高い場所ででき、それを見ることができるのは日没から2時間以内のみ。様々な色の軽い波のように見えて美しいのですが、騙されないでくださいよ。これが危険でもあるのです。真珠穂雲は地球の大気にとても有害なのです。この雲が出るとオゾン層を分解する化学反応が起きやすくなるからです。オゾン層は太陽の有害な光線から私たちを守っているとても大切なもので、破壊されると地球温暖化も進んでしまうのです。滝の中心で自然火災が起きるとは思えませんよね。ですが意外と起こるんですよ。ニューヨーク州の北部にある小さな滝の中心では、高さ20センチメートルの永遠の炎が燃えています。滝の下に天然ガスが溜まっていて、圧力が低いため地下から大気中に漏れ出しています。この小さな火は滝の水しぶきから岩で守られているため、その火が消えることはありません。通常熱帯のビーチと聞いて緑の砂浜を思い浮かべることはありませんよね。ですがハワイやその他世界中の火山島では濃い緑の砂で覆われた砂浜があるんです。このような目立つ色になるのは火山の噴火によりできた岩、観覧石の浸食のためです。時が経つにつれて岩はゆっくりと砂に変わっていき、海岸へ押し流されます。それで変わった色のビーチになるというわけ。ペニテントは氷のトゲが立った土地のことで、高度の高い場所に形成されます。太陽の光が氷に直接発せられ、溶けずに蒸気になった時にできるのです。太陽光線が雪の表面に小さな穴を開け、気化させ結晶のような鋭い形を作るのです。このトゲは高さ 4.5 メートルになることもあります。チブサ雲はとても珍しく特徴的な雲の形をしています。何百キロにわたることがあり、空がふわふわした面で覆われたように見えるのです。雲そのものは無害ですが、危険な嵐が近くまで来ていることを示しています。ですのでこの雲を見たら屋内に入るようにしてくださいね。グリーンフラッシュは日没や日の出の際、太陽が空からほぼ消えた状態で短時間起こる珍しい現象です。特定の条件下ならはっきりした緑色の閃光を見ることができるんです。この現象は日光が地球の大気に反射し、光がいろんな色に屈折することによって起こります。太陽が緑に見えますが、これは目の錯覚なんですよ。